からどうでしょう。もうヨガのことだけで1時間ぐらい取るんじゃないかなと思っております。途中、時間来ましたらお寄せいただきたいと思っております。まずヨガさんのヨガというのはこういった難しい字を書きますね。で表記文字といいますか、明治になってから出たと思うんですが、ヨガという意味はないんですけれども、この字は表意文字といいまして、意味がある文字なんです。そういったものに変わっておりまして昔のといいますかね、地図とかそういったものにはこのヨガさんという難しい字がついています。ヨガといいまして、インドから来た言葉で、悟りという意味を大きく置きまして、そういった意味があるんですよね。じゃあ今日は悟りということについて少しお話を進めていきます。仏様のどう言いますかね、プライと言いますか、修行行く段階で配分が悪いんですけども、仏様のお悟りというのは1から52の段階なんですね。でこの52の段階が仏覚、仏の悟り、40のやつがよく菩薩さんと言いますね。菩薩さんの段階、そしてこの41がちょっと重要なんですけど、所持というですね、所持の段階、このように分かれてまして、この仏覚というのはもうこれ以上上がないということで、この上がない悟りということで無常覚と思いますね。この無常覚、これがお釈迦様がお悟りに開かれた、ここまでお悟りに開かれた人は人間としてはお釈迦様しかいないんですね。この大宇宙といいますか、豪華者ということで、ちょっと漢字書いたので難しくなりますね。教本には豪華者と書いてあるガンジス川のことですね。豪華者の砂の数ほど仏様がいると書いてあるんですね。天の上にも天の下にも、そしてこの大宇宙にたくさんのどう言いますか、十方諸仏がある。ですけど人間としてお悟りを開かれたのはお釈迦様だけ。そのお釈迦様がお悟りを開いて、仏が悟りを開くということで仏の教えということで仏教なんですね。で釈迦の前に仏なし、釈迦の後に仏なしと言われてくらい、このお悟りを開かれて、例えば、ちょっと難しくなりますけども、大乗仏教の中には例えば、龍樹菩薩とか、あるいは、無着とか、そういった大乗仏教の立役者がいます。その立派な僧でさえこの41の段階しかなかったと言われたんですね。だからなかなか菩薩にも、あるいは仏覚無常覚にも近づくことはなかなかできないわけで、ヨガというのはそういったお悟りですから、悟りの山ということで仏教を修する山として、あるいは、僧とか、あるいは生と道、
それが一つになるということで、相応とも読むんですね、見事には。ですから、お悟りの世界ということで。で、お釈迦様は、29歳の時に、大変な無常感を感じるんですね。で、私たちが生まれて、年老いて、病気になって亡くなる。先ほど私みんなそうですね。生まれることも大変な苦労だし、そしてまたそれ以上に年を追うこと、そして、病気になり、そして亡くなるんですね。死というのも大変な苦しみなんですね。生老病死、この4つの苦しみからどのようにしたら救われることができるかということでお悟りを開かれる。その4つと書いてあるんですね。で、お釈迦様は29歳の時に無常感を感じて、35歳のこの6年間一生懸命大変なご修行をするんですね。今まで誰も経験したことがないような修行をされます。それこそもう本当に骨と皮がなりなり修行されるんですけれども、なかなかそれだけお悟りを開くことができないんですね。そしてこの6年間修行を終えて、全小学山と山から降りてきて、そしてナーランジャ川というところで、ちょうど大きな木があって、そこで45日間49日間瞑想に入るんですね。その間スジャータ村というそこの、住んでいる娘さんが毎日お釈迦様に父貝をお接待したんです。乳製品でスジャータというのがありますね。それそっから取ってあるんですね、スジャータで。その、お釈迦様の二大供養といいますか、そのお悟りを開いた時のスジャータ、それから今度お釈迦様が亡くなる前に食事を供養したチュンターという、この2人が、二大供養のものとして唱えられているんですけど、ちょっとよく見つかりましたけど、そういった形でこの35歳の時に山から追いられて、そして大きな木の下で瞑想に入ります。そして49日間忽然とお悟り開かれるんですね。で、その木を、菩提樹とね、悟りを開いた木で菩提樹が出てるんですけど、その木の下でお悟り開かれます。そして80歳までお釈迦様が、いろんな形で大気説法といいますか、それぞれお一人一人一人、あるいはたくさんの人に仏の教え、お釈迦様の教えを説かれたんですね。で、45年間たくさんの教えを説かれました。その教えが仏教の経典ですね。お経です。約お釈迦様の教えている経典にしたら7000巻あると言われてるんですね。とてもじゃないけど7000巻のお経というのは読めません。私も読んでません。ですけど多分仙徳と言われたお祖師さん、お大師さん、小菩提師お弟子さんであったり、最長であったり、法然、空海、親鸞、そういった人はその7000巻もあるお経を読んで、当然読むだけでちゃんと理解をして、そしてこれが一番だ、これがよりどころの経典だということで、真言宗は大日教、金剛長教、あるいは理事教というよりどころ初位の経典、天台宗は法華経というのが初位の経典、浄土真宗、浄土宗は漢無量寿経というお経がそれをよりどころとして
それぞれおそそると書いてあるんですね。ですから宗派は違いますけれども、起立するところはお釈迦様の教えなんですね、みんな。そういうことでお釈迦様が45年間お説きになった教えというのは膨大な数があるんです。で、じゃあそれは何をお説きになっているかというんですね、その中に今日は。お釈迦様ここにこう言ってる。我この世に生まれた目的はただ仏の教えを説くためだと言われたんですね。仏の教えを説くためだ。そのようにお釈迦様。もう少し詳しくお話をなんか証明しようと思いましたら、2、3年かかりますのでまあちょっと端折って重要なところだけお話しいたしますけどまたこれが来たいなと思いましたら、弁当でも先で伊賀さんが来ていただいたら月に1回ぐらいはご訪問させていただいておりますので池田港伊賀さん現代では岡山藩士池田港の祈願展になっておりまして、殿様でさえ年に3度伊賀さんにお参りされたんですね。正午9月正月5月9月と年に3度お参りをされております。また後でちょっとそのことに触れますけれどもそういった意味では、天保のご記録帳の中にはルールそういったことが書かれたって面白い、古文書があるんだなと思うんですけども、それ、ちょっと横道それましたが、この伊賀さんが開かれました言われというか、それぞれお寺には縁起という大切なものがあるんですね。その縁起の中に木木打つとして枝を交え、霊草噴噴として花開く、岩漏る清水の冷やかにずーっとこういうふうな形で続くんですね。月は無明の闇を照らし、まさに霊地ならんとということで続いていて、その途中にこういうことが書いてあるんですね。受けがたき人心、その御人の和歌を洗う無双の正解である。無双というのは二つとない清らかな場所であると書いてあるんですね。人心受けがたしと書いてある。私たちはただぽっかりと生まれただけでなしに大変な命をいただいているんだということがこの縁起にも載っていますし、そしてお釈迦さん今日お話本文に入ると思うんですが、このように書いてあるんですね。人心受けがたし、今すでに受けと書いてあるね。お釈迦様の、10人の立派なお弟子さんがおいでになったんです。で一番最後までお釈迦様についてお釈迦様のお世話をした阿南という弟子がおるんですね。この人がお釈迦様人心受けがたしというのはどうそんなに大変なことですかとお釈迦様がお答えした。阿南よ、もう不僕の例えといいますか、いろんな分かりやすい例えを使ってお釈迦様はよくお話ししてるんですね。めくられたらちょっと目の見えない亀、そして動きと書いてあるんですね。どういうことか。亀見ますかね。
横に向いて正面から見てるといろいろな絵になってますけど、ちょっと絵はあまり分かりません。目の見えない亀、そうした浮いた木とかね、この亀、目の見えない亀が、今日はちょっと比喩が非常に大げさなんですけど、100年に一度と書いたものがありますし、10年に一度と書いた、例えば10年に一度です。10年に一度この海の上に上がってきて、そして海の上ぽっかりと浮いたちょうど亀の頭が入るぐらいの木に穴が開いて、そこへポッと首を突っ込む。目が見えない亀が海の上ですから波もあります。そこへポッと首を出すこと、そのくらい大変なんですよとお釈迦様はもう僕の例えでね、私たち目が見えても多分浮いた木の穴を探そうと思えば、もちろん海ですから波がありますから、なかなか突っ込むことができない。それぐらいお釈迦様は大変ですよと、こう人心受けがあると、私たちはただ昨日またから生まれたのでやっぱり大変な過去世があり、そして今がある。それが今もうこのように制度を受けていますよとにこれお経を説いてるんですね、お釈迦様。仏法はいかがでしたか。仏様の教えにあることもまた大変なことなんです。だけど今すでに会うとかってね、今すでに会う。私たちはどこへ向かっていこうとしてるんですかと言ってるんですね。どのように生きたらいいのかということを説いてるんですね。私たちは幸せでありたい。そしてそれはいつの時代もやはり変わりないことであって、私たちのどう言いますか、ご先祖が本当に何者にも変えない代償を払って、そして一生懸命、私たちの幸せのために努力してくれた。その結果、私たちはある意味で豊かに過ごさせていただいております。でもそれで本当に真の幸せというか、本当に幸せですかと、こう問いかけたらどうですかね。本当に幸せというのは、私たちはただ一方でどう言いますか、幸せになりたいという社会も社会ですし、不幸せな種まきをして、片っ方では幸せの果実をつかもうとする。ねえ、やっぱり他人のことなんか考えない、自分のことしか考えない、そんな世の中です。ですからお釈迦様はそういったものはダメですよ、もっともっとちゃんとした生活をしなさいよと、この後に書いてあるんですね。お釈迦様が今から2500年前、あるいは江戸時代、あるいは、私たちが生きている時代もうその原点は変わらないんですね。そういったものが説かれてある仏教ですけれども、これじゃあ人間として生まれて、そしてどう言いますか、こう仏様に出会うという、この仏法に会うということも大変なことだとかお釈迦様が説いてあるんですね。お釈迦様がどのように大変かといったら、皆さんお漢記というお経の中に百千万号というのがありますね。号というのは仏教の単位なんですけれども、
1号2号これ百千万号1号というのはそれこそ一抱えもあるような大きな岩天領が空から降りてきてさっと人なでしてそれこそ10年に一度か20年に一度か100年に一度か知りません。その岩がすり減るのが1号なんですね。百千万号というのはもう今をのけて永遠に会えませんよというふうに唱えたんですね。その愛がたい仏法に今すでに私たちは会っているんです。それじゃあその会っているのにこの今根性に向かって土世尊はこの生をいただいた私たちが土世尊場というのは渡るためなんですね。徳道とか言われますね。道を得ると書きますね。渡りを得るということなんですね。キリスト教で言えば入信式みたいなものです。坊さんだけが得度するんですね。皆さんお初の人も仏法に入るときには必ずそういった得度をすべきなんですけどもどこへの人たちは渡ろうとしてるんですかと書いてあるね。いずれの生に向かってこの面倒せんとどこへ渡ろうとしてるんですかと私はその問いてるんですね。どというのを渡るということですから、彼岸とか志願というのはねこの岸からかの岸の仏様の岸にあれもね渡る川を渡るという、その意味があるんですけどそのような形で渡ろう。今生きてる時に渡らなかったらいつ渡るんですかというの今でしょって言ったらそういうふうに言ったんですね。お釈迦様もね亡くなってから渡れるわけにいかないし隠せでも渡るわけにいかない。そしてここへ渡ったらどうなるかということがここに書いてある。天上天下有我独尊三界皆苦五島安否と書いてあるね。これよく迷われることなんですけれども天上天下というのはこの大宇宙ですね。さっき言いましたの十方諸仏まで上も下も東西南北この大宇宙にただ我一人尊しよく間違うんですね。これは我というのは私たちなんですね。私たちが本当に尊い命をいただいてそしてこの我をねいただいた。そしてこの三界というのは、色界無色界という形でそのいろんな欲界の世界のことですね。その三界は皆苦しみですよ。でここで我ということで我これはお釈迦様ですね。我が私がここに当たってますよだから安心しなさいよという書いてあるんですね。ですからお釈迦様が自分で自身も尊いということじゃないんですね。みんな尊い命をいただいてそしてどこへ行こうとしてるんですがこの苦しみの中をだけど私がお悟りを開くそしてその時に安心して、ついてきてくださいとこのようなことを言われていますね。そういうことで私たちはどこへ向かっていくのか。それでは何をお説きになったのかといったらさっきのような形で仏様の教えを説くためです。じゃあその教えは何かといったら
段座筋に書いてますけど、もろもろの善をしなさいよと説いてある教本にはね、あるいは主善もろもろの功徳、よく功徳を積むというのは善を積みなさいですね。功徳を修しなさい、このようにお経には説いてあるんですね。さっき7000願の一切経があると言いましたけれども、全てのお経を一貫してこのことが説いてあるんですね。善を積みなさい、主善あるいは主辱徳、必ずそうしなかったら因果の道理は寸分もなしに私たちに寄ってきますよというんですね。例えばお釈迦様は善を積みなさいと話しています。いいことをすれば必ずいい結果が生まれますが、悪いことをすれば必ず悪い結果が生まれますよ。自分がしたものは必ず自分に返ってきますよ。私が酒飲んでみんな酔わんですね。それと同じでね、やっぱり飲んだ人がいるから必ず己に返ってきますよということがですね、因果の道理というのはそういうことなんですね。必ずそれは道理はちゃんと間違いなしに返ってきますよと、このように説かれてあるんですね。善因善果悪因悪果。例えばきゅうりの種をまいて大根がなりますか？皮のきゅうりになりますね。そのように善を行います。その中にお釈迦様は因と果の間に縁があるというね、因縁果。どんないい種をまいても鉄板の上にまいたら芽は出ませんね。そこに因縁となる水がいったり、あるいは肥料がいったり、あるいは土がいったり、あるいは私たちが耕したり、そうすることによっていい結果が生まれます。ただいい種をいくら鉄板の上にまいても入らないとね、やはりそこには良い種まきをして、そして良き縁を結んでここに書かれていますよ。因縁果というふうにこの大きなお釈迦様の教えの中の一つなんですね、ということです。で、その心がけをしなかったらダメです。ただしもっともっと厳しく言ってるんです、お釈迦様は。私たちはこれをしたら何か見返りがあるんじゃないかなと、このように考える点というのはダメなんだと、心の部分を説いてますね。正しい行い、雑な行い、造業というんですね。これをしたら何か見返りがあるぞ、これはお粗末な行いなんですね。ですけど先ほど言ったような形でもろもろの善を積みなさいよと書いてある教文でね。ですからいろんな善があるんです。当然その善もその一つに含まれますけれども、現実は
商業じゃなかったらダメなんですね。ですから例えば皆さんが思いされて一生懸命お清めするためあるいはそういった仏様のお唱えをする、それは何のやっぱり見返りを考えない私たちのご辱の垢を洗うためのそういったお参りをされるから商業につながる。造業というのは見返りを考えない、見返りを考える、あるいはもっと向き合う旧築というんですね。自分の信仰をする仏様、神様へお参りすること、それ以外お参りすることは造業というんですね。明日また、官僚寺のご一族さんが来週ですか、お話神仏にちょっと私も触れますけれども、日本の宗教というのはまた大きな意味で良さと悪さとあるからですね。例えば、どう言いますかね、大きな建物があったり、あるいは鳥居があったり、そこへ何様が祀ったか分からんけど手を合わせてお拝みするんですね。ですけど敬うということはそこでどういう仏さんがお祭りされていて、そしてこの仏さんがどういうことをお説きになっているかということで初めてそこで外出をしたり頭が下がるんですね。ただ何がお祭りしてるか分からない。例えばこれだったら神社の人に怒られますけど、戦争で馬があって島に勝利を収めたから馬蹄をご神体にしてそこで年一回お祭りしたり、それを拝んでる、それはそれでまた感謝の意味で非常にいいことだと思うんですけれども、そこからの教えはないんですね。ちょっとこれは後でまた新聞のブレイクで少し話します。そういった形で正しい行いをしましょうというお知らせを説いています。ですけどこの中にもう一つお釈迦様は説いてあるんですね。これはちょっと後の人は見えにくいと思うんですけど、上善と三善、善の中には上善と三善がありますよと言ってあるんですね。上善と三善がありますよといういいことをしなさい、それも積み重ねなさいよということを説いてあるんですね。積み重ねることが大切なんです。例えば東日本で 3.11 の大きな地震、そして津波があって大変なことになりましたね。そしたら誰しも私たちの心の中には慈しみの心があります。何かお役に立ちたいな、何かしたいなと思うんですね。ですけどももう再燃したらちょっともったいないなそういう形で忘れてしまうので、だから積み重ねることも大切で、積み重ねるということもまたお話ししたらちょっと1時間になりますのでそういった形でそう飛ばしますけど、この上善三善という善があるとですね、この正しい行い、雑な行いの中でこの上善というのはここに定まると書いてますね。定まった善、お釈迦様はどう言いますかね、ヒマラヤのインドでも北の部分の寒い山のところに山際ですにお生まれになったんですけれども、よく海を例えていろんなものをこうお話しされてるんですね。順風満帆、船が帆にいっぱい風をはらんで、そして静かな海の上を豊かな風を受けてずっと進んでいると、これが上善の世界なんですね。私たちはある意味で心静かに、そしていくらか豊かな時には
そういった心が湧くんですね。何かをさせてもらって感謝しましょう。だけど三善、これは花が散ると、心を地に乱れた時にあなた善ができますかとお客さんが問いたんですね。今にももう海の無屈とならん船が台風の中でそれこそ小柱も溺れて、あなた善ができますか？とてもできないですね。この女王さん、以前ができた時に初めて私たちは仏様のお釈迦様のとことこの善ができたんです。いろんな形で自分でも何でもできない、それはこの上善であって自力によっていくらでもできると思って、そうじゃない、そういう時には善ができないですけど、この上さんに善ができた時に初めて善ができますよとお釈迦様は説いたんですね。それは私たちのもちろん努力もいりますけれども、その上にお釈迦様のお得になったお力とか目に見えないいろんなお力の上に立って初めてできるんですね。どうばかいことでしたね。新潟でもありましたけれども、例えば、ちょっとクイズ出しましょうかね。A さん、これはもう相当昔になる何十年前になりますけれども、新潟の奥深いところで雪ももうしんしんと降って、それこそ膝の上ぐらいまで来るの雪の道を隣の村まで買い物に出るんですね。そして A さんは途中で雪だられになります。そしたらたまたまその後 B さんが来たんですね。 B さんは A さんに気づきましたけども、とてもじゃないけどそれを助けることができない。一刻でも早く隣の村に着いて、そして助けるように呼ぼうと、そう言って見過ごすというのかしいけども、そうして隣の村へ向かっていったんですね。 C さんまた来たというのは、これは実際本当に新聞にあった話です。ちょうど C さんが A さんを見て何とかしてあげないといかんということで、とても一人で行けるようなところでもどんどん雪が降ってきます。雪海豪雪地帯です。何とか背負って行こうとしたんです。 A さん B さん C さん、誰が助かりましたかね。助かったんです。 A さんでしょうか B さんでしょうか C さんでしょうか。 A さんが一番最初に出ていって、左向けの中で本当にどうしようかと、そこへ B さんが来て、 B さんはとてもないけど助けられる。 C さんを持って一生懸命行ったと。 A さんですから B さん C さん、 A さんとね C さんが助かったんです。お互いのぬくもりでそこまで行けられたという、なんか、イギリスですがどっかフェリーが沈没して、一人だけこう助かる、船で浮き輪で女性かなんかを助けて二人のぬくもりで助かったりもありましたね。そういう人間というのはそういったDC とかそういったものを持ってるんですけれども、そのような形で自分の力ではとても考えられないような一つのものをいただく、そういったものができる、これが上座利善なんですね。これを仏様がちゃんと解きなさいよということを説いております。
それから経典の中に摂者不捨ということが説いてあります。取っても捨てるところないからね、これも取るんです。栄養摂取するのを取る、これも取ってもお経の中には捨てるものがないですよとこのように言ってください。どうか皆さんそういった形で本当の意味での、善を積んでいただいて、仏様の世界にこの仏閣に入っていただきたいと思うんですね。無常閣、この仏閣は人間に見えますかね。何事もそうですけども、何しに生きてきたんですかとかね、問いてですね、今どこへ向かっていこうとしてるんですか、この身を。今生まれているのにどこへ行こうと、私たちは仕事をするために、あるいはお金のために働いたんじゃないですね。それは本当の幸せ、どんな豪華にも焼かれることのない、どんな大水にも流れることのない、どんな風にも飛ばされることのない本当の幸せを求めてるんですね。ですけど私たちの幸せというのは対価の幸せで、何かが欲しいなと思ってそれを手に入れた、また次の、そんな幸せはないところをお釈迦様は説いてるんですね。この上ないお悟りであって絶対の幸せであるんですね。真実の幸せ。そしてこれは無下の道。般若心経に無下というのが出てきますね。けげのない。これは触りが触りとならない道なんですね。私たち生きている以上は必ず触りがあるんです。その触りが触りにならない道がここから悟りに世界に入ってくるんですね。一生懸命これに向かってここへ乗っ取る人、まだこの辺の人もいるからですね。まだそこの道に乗ってない人も、そういうことでお釈迦様はそういったお悟りに少しでも近づきなさいよ。そして無下の道、あるいは、絶対の幸せ、そしたらそれはどのようにしたらまたいけるかというのは善を積みなさい。善の中にまたたくさんのことが説かれてあります。こうどう言いますかね、幸せの行くためにはタクシーに乗りましたらちょっと乗っただけでいかんですね。どこどこ行ってくれ言わないで、
あるいは飛行機に乗ったら空港飛び立った、そしたらその国の空港がなかったら飛び立ったままでやがて燃料を尽きて、それこそ落ちてしまう。海もそうですね。私たちはどんどん泳いで大きな波が来ます。一波が越えたらまた一波が来る、また大きな波が越えたらまた次の波が来る、そんな人生です。ですけど必ずそこに絶対の幸せにつながる大きな島、大きな目的地があるから、お釈迦様はありますよと、そのように説いてあるわけですね。それはただ現世だけじゃなしに、仏教では三世を説いています。過去世と現在世と未来世といったんですね。で、私たちは一般に考えるのは、私が生まれてそして亡くなる今、例えば60なら生まれた時から60年前の過去世、そして亡くなったらここで、この中で過去、現在、未来があるんです。ですから仏教は私たちが生まれる前の過去世、それから今現在世があります。今、そして来世があります。五章の一題で説いておりますね、法華経の中には。で、ここを今を見たら過去世も見えるんですよ。ね、今の自分があることは過去世がいろんな形をして今の自分があります。ここを見たら未来世も見えるんです。今の己がさっきの話じゃないけど、ちゃんといい種をまいてしっかりいい縁を作って、そうすれば未来世ですから、ここから今見たら現在世ももちろんのことだ、過去世も未来世も三世が見えるんです。そのようにお釈迦さん説いてあるんですね。ですから仏教では三世という大切なこと、この矢印の方向をよく覚えておいてください。今を見たら未来世も過去世も見える、この体で、そのようにお釈迦さんは説いています。もっともっと、深くお話、経典を一時紹介させていただけるんですけど、今日は大まかなものをお話しさせていただきました。少し湯川さんの歴史のことを、もう6、7もありますので、せっかくちょっと調べたのでお話しさせていただきます。湯川さんは2000年前から歴史なんですね。それは聖堂の銅剣が5本出たんですね、束になって。ちょうど戦後、大変な時だったんですけども、寺の裏山から裏山にこう昔ですから炭焼きの窯を掘っておったら5本の束になって出てきたんです。
それは狩りをするとかそういったものじゃなしに祭祀、お祭りごとに使う、ね、銅剣が出てきて、で今は1本折れておったという、それから2本はどこに行ったか分からない、隅川を作っていたしておった寺に来ておった人がどっか取っていたんでしょうか、よく知らないですけど、2本だけ残ってあるんですね。で今は県立博物館に、帰宅して預けていますけど、湯川さんから出土した銅剣があります。これは弥生式の弥生の頃ですから約2000年前ですから、岩の山というのはもうその当時から信仰の山として何か霊性があった山なんですね。だから今のあんな参道というか門前ができた町、そういったところに山奥にできたと思うんですね。でもうすでに700年800年前には、今の形のものじゃないですけれども、すでに内海随一のお前所であったというふうに、宮本常一という、民族学者が有名な学者もいられますね。その人が、日本の宿の中に書いてあるんですね。すでに布施屋があって、布施屋というのは前言宿ですね。お参りをした人に泊めてあげる、そういった前言宿がもうすでにあった。でもうその当時内海随一のお参り所であるというふうに、宮本先生が書かれております。日本の宿という本の中で、そういうことで大変古い霊山なんですけれども、江戸時代が一番の中期から後期にかけてから一番最も栄えた時期で、その当時の人口というのは約3000万ぐらいですから、約でも年には10万人ぐらいの人が湯川さんに来ておったんじゃないかなと、大変な高い比率ですね。だからああいったずっと脇を連ねた門前があるんだなと思っていつも感心をしております。でその上に、池田家の、第3回目になりましょうか、池田嗣政公がお参りをして大変なご利益をいただいて、そして代々の殿様が先ほど一番最初に触れましたけれども、年に3度正月5月9月、参議交代で、江戸に出てる時には必ず代理の者がお参り来たと言われておりますね。天保の古教記帳という中にそういったものがいろいろ書かれてあります。でこれで何のご利益をいただいたのかと言いましたら、嗣政公には約妾という人が30人ぐらい一説でいたんじゃないかと言われています。そのお妾さんの中に男の子が一人もなかった。そしてたまたま湯川さんも聞いてお参りしたらすぐご利益をいただいたということで、男が生まれたということで、それから代々の殿さんがお参りせになったんですね。ですから池田嗣政公の、湯川さんのご利益の尊さというか大きさというか、そういったものが、評価するというか、表した額が奉納されてあるんですね。小さな額ですけどね、あります。そういった意味で、殿様のお参り、それから一般の方々のそういった、文化文政の本当旅のちょうどみんなが旅に出るようなそういった時期にあたってもあったんです。どんどん繁盛しました。ですけど、明治5年には太政官布告といいまして、ちょうど神仏分離しなさいよという折が出たんですね。今という憲法ですね。で、田舎ですから約明治の10年頃にそういったものが湯川さんにも来まして、そして権現様というのはね、ちょっと時間が23分長くなりますけど、仮に現れとかですね、これは仏様が仮の姿をして現れる。
インドから仏教入ってきましたから、外来の仏様が日本で、布教するためには日本の土俗なそういった信仰を取り入れながら、うまいことだけ抱えながら仏教が流布してきたんですね。そういったものがあると思うんですが、分かりやすく言うとコンピラさんもともとお寺ですね。薬師お薬師さんがご本尊です。お薬師さんの周りには十二神将といいまして12人の武将天部の仏様がお薬師さんを守ったんですね。その中にクンピラ神というワニの化身が武将がいるんですね。その武将はワニの化身であって非常に強く減税利益があるということで、クンピラ神、クンピラ神、クンピラ、クンピラ、コンピランタでコンピラですから、コンピラのご本尊をお薬師による薬師のよる大きなお堂が朝日堂でしたから、今中どうなってますけれども、そこへお薬師さんがまずあって、それの、ガードですね、それの方がかえって減税利益があったということでコンピラという。湯川さんはお薬師さんと阿弥陀さんを祀ってるんですね。お薬師さんは薬師と言いまして、私たちの心のそういった、どう言いますか、悩み、あるいは、心身健康というかそういったものを守っていただく仏様、そして阿弥陀様は私たちの来世の仏様。私たちは先ほどこう言いましたような形でこっとここに生まれたらないですね。過去世があって、長い間の過去世があって今生まれて、そして今現在世に生きておって、そしてまた来世未来世に命がつながっていくんですね。ずっと続いてるんですね、私たちは。ただその100年か90年の間だけであって、そういった意味で来世の仏様は阿弥陀様、この現在と来世の仏様が権現神、早く言えば、どう言いますかね、化身というか、変身して日本の神に分かるような姿になって現れたものですから、心臓と仏像を2つ祀って、心臓のところから仏像をよけなさいと、そんなもんじゃないんですね、神仏無理というのは。そんなことはできない。一体のものが全く違ったものとして生まれて、そして皆さんに減税利益を施すという、そういった教えが権現さんなんです。ですから大変無理なこういう改革があったと。これは江戸から明治にかけて天皇制になりますから、天皇様が尊重する一つの大きな、どう言いますかね、象徴として必要だったわけです。例えばアメリカでしたらキリスト教ですから、大統領は聖書に植えておいてお誓いをしますね。あるいはイスラムでしたらコーランに、そして仏教だったら経典に。日本神道の時も教えがないですね。山があったり木があったり岩があったり、それはまたそれで大変いいことですけども、どうして人間は生まれてなぜどこ行くんですかと、そういった教えは日本神道にないですね。だから世界の三大宗教の中に宗教に入らないんですね。仏教もイスラム教もキリスト教も、ね、三大宗教ですけど、それは当然それは私たちは感謝しなくて空気がなくて生きられません。そうじゃなしにやっぱり今私たちが何に生きるかということが仏教を説いております。それがお経なんです。そういった意味で天皇制になるので象徴として、復古神道というか日本神道に帰りましょうということで、仏教の中でそういった紛らわしいものを、別々に分けましょうという運動があったんですね。ですから本来分けることはできるんですね。神道と仏像を持つのでないです。仏様が化身してできたものです。そんな分けることは大変ですけど、大変な作業だって。でその時にやっぱり湯川さんなんかも大門とか不動堂とか、あるいは絵馬堂とか、そういったものが全部取り潰されたんです。で現在一番寺の信仰の中心というか心臓部であった権現堂が明治の10年過ぎに取られて、
そして何のそこの言われもない神社ができたんですね。ですけど信仰にありがたいもので、形のものがどんな壊れようが歪の信仰は壊すことはできない。ずっと皆さん守っていただいてますね。ありがたいなと思うんですけど、そういった意味で何様が祀ってどのようなお仕をして、そしてどのように形でお参りするかという、そういったそこが分かって初めて私たちは尊敬し、頭を下げて、あるいは主張し、お経を唱えられるんですね。ですからそういった部分での、いい意味でのご信仰をしていただきます。絵の部分がちょっともう全然抜けてしまいましたんですけど、大変信仰のものだけにお話を終わらせていただきます。今日もありがとうございました。後ろの方からごめんなさい。何かご質問なりありましたらどうぞご遠慮なく。寺も神社もそれぞれやっぱり縁起というのがあります。で仏教寺院もね、私とこう伊賀さん蓮台寺も行儀菩薩が回帰と書いてあるんですね。ですけど行儀さんはこちらの方に来てないんです。でそういった霊言を作るための作られたものだと思います。ある意味ではね、その部分は昔はやっぱりそういった悪いものを大切に書いていたものが、だから全国にそういった形のものがたくさん、ありますって言われるね。行儀さんが何も体が変わるでもなかなかおかしいですよね。あっちもこっち飛んでいくようなそういった意味での寺の縁起というのは誇張した部分がある。やっぱりその田村麻呂が偉大な人だったから、それは、ちょっとそれは分かりませんけど、多分私は不可能だと思います。ある意味で今先ほど言いましたが、蓮台寺の場合はね、行具はそれから回帰だと書いてありますけれども、その事実はありません、蓮台寺の場合は。だからさっきのような形で、聖堂の道見が出たりとか、何か平成の山であったりの間違いないということです。で、湯川さんの中にも鬼塚とかいうような形のもので、そこにそういう小さな、なんていうんですかね、一石が、文字を書いた写経石がこの広さくらいのものでそういった石ころに並んだ谷間があります。そこは一つの鬼退治の分で、そこへ鬼をしたんだいうことで、五入道、5つの入道が入る五入道いう名前も付けられております。だからそれは坂根田村麻呂が来たんじゃないし、やっぱりそれ悪い人がいたんでしょう。それを退治したけれども、やっぱり田村麻呂の名前を変えなかったら退治できなかったかもわかりませんね。他に何かどうぞ。先ほど言ったような形で、それはもう信仰的なものが一番大事でしたね。それ当然のことで、その当時の、住職として増田義丈さんという人が来ておったんです。それはやっぱり寺にとっては一大事です。大変なことです。どこの寺もそうだと思うんです。
特に天台宗と真言宗というのは少しもあやふやな混ぜ方しとったんですね。原点略といいますか、本当の仏様のものだけじゃなしに浄土真宗とか真宗とか、特に一向宗言いますともう一つに向けていくことで、この仏以外はワンという教えがありますけども、やっぱり天台とか真言はそういった形で、日本の古来の、神様を大切にし、また仏様も祭りしておって、あやふやなお祭りをしとったわけですね。ですからそこで、一番本堂といえば間違いないですけど、そこを取られたわけですが、大打撃ですね。それによって門前もどんどん坂道を転がり落ちるように失速していったと思いますね。ですから、どう言いますかね、中国という文化革命みたいなもんですね。これも通じてまた新しいものの政権を作るための、だから宗教も大きな意味での政権と宗教との絡みはいつの時代もありますね。どうぞ。悟りの段階なの52とか4で何を表す？それは悟りの段階です。いや、昔はね、意味とちょっと難しいですね。白衣禅師なんかはね、この人なんかはあっこは静岡のどこですか、松陰寺という小さなお寺です。ですけども、そうとすれば大変立派な方で、寺の大きさは小さいのはないと思うんです。そこでどのようなこと、どのような教えをされたか、どのような形の人間かということで、それを測るための52まであるんですね。で、白隠さんでさえまだとても所持には届かずに9のくらいだったというんです。ですから昔はずっと大会からそういう形でいろんなどう言いますかね、仏教に近づいておるかどうかいう方、きっちりしたものがあったんだと思いますけれど、どこでそうすることともちょっと難しいですね。今度奈良へ行きましたら興福寺というお寺がありますね。そこにちょうど下側に、サラサラの池がありますね。あそこから階段をずっと上がっていただいて、階段が52段なんです。で3段目に上がったらずっと興福寺の大伽藍だ。ですからもう奈良時代からそういったこういう悟りの階級になっておって、そこに悟りに届くことで、今度お暇があって数えてあげてください。53代目に悟りの世界に到達するということで、何を思っていくのはちょっと私も分かりませんけれども、今はそういったものはないんですけど。他にどなたかよろしいですか。それで今日の佐伯僧侶様に、花束贈呈がありまして、新見さん、よろしくお願いいたします。どうぞ。現在のご夕食、佐伯僧侶様に湯川さんの祝福をお取りして、本当に貴重なお話ありがとうございました。ちょっとよろしい。私はこういうのをもらうのは苦手でね、大体本当にいつも断ってたんです。でちょうど10月の1日から8日間インドに行って仏石を回ってたんです。でちょうど高校の時に同級生が、11人参加してくれたんですけども、毎年は同級生がお正月によってご祈願をして、その後の約1時間2時間半ぐらいお話をさせていただくんですけど、どうしてもやっぱりお釈迦様のインドの話が出るんで、一回連れて行けということで、この間、ちょっと体調悪かったんですけれども行かせていただきました。で10月1日から8日8日まで、私は10月4日の生まれなんです。で旅行者の人が高校で僧侶さんをここのレストランでこういうのするから、いや絶対したらいかん、
3度も言うとったんですよ。それにかかわらずもう用意するから感じで、誕生のなんていうんですか、ケーキと花束で用意してくれたんです。何言うとんかなと思って、私はよく言われることなんですけれども、誕生日というのはお父様お母様に感謝する日であって、己がどんちゃん騒ぎする日でないと思ってるんです。だから断固として反対しとったのにあったんです。で、まあでもありますけど、ほんならまあいいですということで、ろうそくをつけてくれたんです。わからんかすぐ来たんですその消した場面もよくテレビで見ますから、今度それからハッピーバースデーがずっと歌い出したらこれしまったらと思ったんですけれども、でも私も何時かへそ曲がりか一人考えしまして、やっぱり祝ってことは楽しいですねだから来年からはもう必ず誕生パーティーしてもらえるかと。今日はまたどこに来てありがとうございます。23日、自分のことになりますが、23日土曜日ですか、2時から今度私最後に、管理人の村田ですが、神仏分離、今最近僧侶様の方がご紹介ありましたけど、神仏分離と倉敷、神仏分離と倉敷の題で1時間半ぐらい。